皆さんこんにちは、日本人兵庫県民神戸市民の淡井圭介です。本日2023年、9月26日、17時59分、報道ステーションのスタッフの方たちへ、もちろん出演者の方たちも含めてなんですけども、髪の毛こう切ってきただけでだいぶ顔も変わって見えるでしょう。そういう部分もあるんですけど、大越さんってもしかして昔韓国で議員してましたでしょうか。それとも合成グラフィックで遊ばれてますか。これが一つ目の質問と、以前それ考えた時に大越さんバレたって言ってたような気がするんですよ。で、ヒロドっていう名前も本名かどうかわからないんですけども、現在の報道ステーションの2023年の6月27日ですが、今日放送とかじゃなくて1週間でもう今メンバーがいろいろ変わってるでしょう。で、見てる方も把握、いちいち覚えてられないんですよね、何曜日に誰が出てるっていうのは。で、そのヒロドアナウンサーがいるから、もしかして昔のラリーレースをずっと放送されてます、再放送で。それとも本当にまだラリーレースしてる方ですか。あまりにもその我慢の限界が来て、この間ああいう風な内容のものをアップロードしたんですけども、豊田章男さんもここに来てほしいと謝罪を求めるような内容ですね。なぜなんだと、業務上過失致死であると。昔もこれ言ったと思うんですよ。で、それでもまだ報道が、その今は本当はラリーレースしてないのに、放送することによって車をたくさん売ろうとしました。狙い何だったんです、そうなってきた時に。これひどい挑発行為とか、もうそういう部分も超越してるんですよ、完全に。エネルギーの残存量問題から考えるとね。到底正気の沙汰とは思えない状況がずっと続いている。で、その髪の毛染めてる人ね、一回本当にもう番組から外してもらえませんか。各テレビ局全体に言ってます、全ての報道番組と全ての、その他の番組も、バラエティとかも。それで再放送どうこうとか、もうどうでもいいんです。この間の日本の朝鮮の再放送の番組、日曜日の、関西だけかもしれません、放送されてるのが。もしかしたら関東も放送してるかもしれません、それ見ましたけども、以前と全く同じ内容のもので、で、その山口豊さん、もうよく分かってないまま放送したのか、そのペレストロ海部の件のことです。太陽光パネルのことなんですけども、その放送してる映像自体が何年も前どころか、もしかしたらもう何十年も前じゃありませんか。マック自体は普通貼ってますよね。だからその岸田総理が2025年にペレストロ海部を実装するっていう放送に関して、どういう意味っていうのか本当にわからないんですよ。それはこの間アップロードしたその太陽光パネル関係のところのね、内容を見てもらったらわかると思うんですけども、報道機関もみんなもうわけわかんなくなってません。その関わってる内容は多すぎて、そんな状態で放送されたら見てる視聴者なんかもっとわけがわからなくなりますよ。で、ほとんどの人はエネルギーの残存量問題って分かってませんから。世の中の公務員ですらほとんど分かってないんですから。なぜ正々堂々とそれを放送しないんです。淡井圭介が言ったら、インターネットでその自然再生可能エネルギーのその普及を3倍を目指すとかいう内容が流れるんですけども、それ以前流したニュースですよね。だから現実的な数字は知りたいんですよ。
各その太陽光パネルの必要とされる、各素材に合わせてこれぐらいの採掘が例えば日本国内でできる、それに対してこれぐらいの生産体制があるだとか、そういうふうな具体的な番組を作ってもらわなかったら、もう話見ていてめちゃくちゃにしか見えないんです。その大越さん、その本当に韓国で禁輸されてた方なんじゃないですか。で、目細くなっていて。で、日本戻ってきて、真面目な生き方になって、今の顔になったようにも見受けられるんですよね。だから、人間、目の大きさとかも変わったりしますから、正直。この間流れてたのは、その昔ね、昔、まあ数年前、まあ、大越さん NHK でも、いつからだからずっとそこに所属していたのかとか、そういう話になってきますから、議員経由で日本の報道機関になったとか、それはそれで僕無理があると思うんですよ。韓国との友好関係で韓国の議員として働いていたとしてもですよ。それまで日本で放送していた、その報道の状況とかもわからないまま出るんでしょう。絶対無理ですよ。働いている人たちがもうどうでもよくなってるんでしょ、きっと。例えばカメラで撮影する人はね、カメラとしての仕事だけでいいやって、そうなってしまうんでしょう。その時点で無理ですよ。社会人全員が覚えなきゃならないことだったはずですから。エネルギーの残存量問題と少子化の問題、そして大量の法律を早く削除しなかったら、最近、YouTube にアップロードしてる内容、例えばホームページ RIKS 国力の1番とか見てもらったらわかると思いますけども、その警察の方もね、その運転免許証を、その診断表のことに関しても、もともと診断表どうのこうのじゃなくて、運転免許証を認める認めないは警察官の人の仕事だったじゃないですか。何か余計な法律があるから、そういうふうな形になるんですよね。で、その余計な法律いらないじゃないですか。医療機関がお金欲しがってるだけだったんだから。第二次世界大戦とかあって、いや、順番に法律見ていったらわかるんですよ。戦争の歴史とね。で、これ何回も言ってます。で、国会議員の人も同じこと言ってるんですよ。だけども法改正は行われてないんだと思うんですよ。僕も平成31年度の六法全書と、平成20年度の六法全書と、平成19年の、都政六法と、令和2年の都政六法だから、何がどう変わってるのかのチェックで、結局最新のものを買わなきゃならなくなるのと、あとそれだけじゃ絶対足らないっていう話になるんですよ。やっぱり現行法規、現代日本法規も見に行かなきゃならないっていう話になるんですよ。もうそこの図書館に置いてもらわなかったら絶対無理なんですよ、対応が。その北新ビルの、その図書館に、北新ビルじゃない、今はもうエコールリーナの、3、4階ですね、4階の、図書館に置いてもらわなかったら、これも誰も対応できないと思うんですよ。もともと法律家だった人でも、正直もう分からなくなりません。これだけ法律、法改正、いろいろあったの、一応、OS 名だけね、流れてきてるのを、一応、写真撮影はしましたけども、それだけでも、何十とはありましたね。で、中身の何条とか書いてないから、分からないんですよ。で、これだけこう変わったら、現場の人のね、働いてる人たちに、広報率が変わったからこうなりました、あの話をしっかりと教えてあげなかったら、窓口の人わからないと思うんですよ。事態が。それできそうですか。結局国会議員の人たちへのメッセージというような形もなってくるんですけども、ただ法律は絶対削除しなきゃならない法律はものすごくたくさんありますよ。IR 法とかね、略して言いますけども、歩合出来高日給とか、個人情報保護法、もうこの辺のところはもう何回も言ってるからもういいでしょう、伝わってるはずですから。
ものすごい数の法律を削除するべきなんですよ。それで処理がすっきりする。で、ちょっとね、一旦ちょっと持ってきます。運動基準局行った時の、配布されてる冊子なんですけども、そのね、なんかもうめちゃくちゃなんですよね。その割増賃金のところとか、一月で残業60時間以上を認めるような書き方になってるんですよ。っていうことは、一月の労働時間240時間ぐらいっていうことなんですが、それ以上だと、さらにパーセンテージが上がるような内容になってるんですけども、いや、ダメでしょ。仕事の取り合いになるだけだし、早く仕事を終わらせて、で、ボーナスをもらう。だから、残業、歩合出来高、日給とか、ああいうふうなものがあるから、こういうふうなわけわからない形に現場の方もなってしまうと思うんですよ。上から言われてるから、窓口の人たちは、こういう冊子に従って動いてるだけで、だから、これだったら何も変わってないんですよ。労働基準局の配布されてる冊子がこの状態だと。これだと、一月労働時間何百時間もさせれるのかっていうような形になるじゃないですか。もう話めちゃくちゃでしょ。だから、ここから先からで見たときにも、詳細いちいちもインターネット上の法務省の出してた内容とすでに違うから、時間外の、パーセンテージが2020何年でしたっけ？もうそろそろなってるはずだと思うんですけど、以前公開された法務省のホームページの内容、35%だったんですよ。時間外の。いやけど、もうその内容はどこに記載してあったかもわからなくなってる。その法務省の発表してるホームページの内容も変わってるような気がするんです。以前ありませんでしたっけ？細かい書式にはこだわらないって。ありましたよね。けど大阪の高等裁判所がこだわり始めましたよね。僕の内容を棄却してね。内容書いてますから、求めてる内容。ハレム整骨院を買いたいって。で、車とか売却させて、通ってた人間とか含めて労働者。もうその挑発行為とか、絡みに来てたから、今まで。だから、もうみんな投げ出してません、本当のところ、自分の仕事から。いや、だからその裁判官からしても、法務省でそうなってるのに、ホームページとかで、こんな内容のものが出てきたら、無理でしょう。もう全部、全員言ってることとか、書いてることとか、発表してることがバラバラだから。どうりで河川水門回式弾発電とか何も始まらないなって思いましたね。で、何も、みんな例えばテレビ出てるアナウンサーの人たちって、ただただ、漠然と、今日放送するものの内容を与えられて、それ言ってればいいんだって思ってません？以前と同じ内容って。ものすごい無茶苦茶な内容の、報道関係の番組前に言ってるのかな。それ何回か世間にさらされてるんですよ。今日はいついつの同じ内容のものだから大丈夫とか笑いながら言ってるんですよ。ね。テレビ出てる自覚とか世の中に与える影響の自覚を誰も持ってないんですよ。昔もこの話。25年経過して何も変わってない。だから、この話を普通の一般の人が聞いたら、みんなすごく嫌になると思うんですよね。自分も同じ目にあった。いろんな窓口行った。六法全書を買った、見た、読んだ。現行法規、現代日本法規も読んだ。もしかしたら、ごく一部の人は、淡井圭介が安倍政権の時に、現行法規と現代日本法規の、
両方を合わせた現行日本法規っていうものを作ってもらった。本当ですよ。それを2015年かそれぐらい、2017年ぐらいかな、いつの間にかそれはまだ2つに割れてるんですよ。二重行政みたいな形でね。それでまだオリンピックの基金集めようとしています。分けることによって。ダメなものはダメですよ。なんかもうみんな投げ出してる状態で、もうこれは僕からのメッセージですけども、一応岸田さんも言ってました。言っておくっていうか、朝、こう入り口から入ってきて、こう、まあマスコミの前を横切ってるような映像の時ですね、もう麻生太郎さん、降ろしてあげてもらった方がいいですっていうことで、82歳でまだ副総理なんて、もう無理だと思いますっていう僕の本音の部分でね。無理でしょう。岸田さんも言ってはみたもののっていうところだと思うんですよね。小泉進次郎、今で言うと岸田さんは、実際外務大臣を安倍政権の頃にしてもらってましたから、だからその僕からの提案でアメリカの、オバマ大統領に広島原爆投下の日に来てもらったりだとか、そういうふうな話、いろいろ実際覚えてらっしゃる人ですから、証言というか、なんていうんですかね、そういう前向きな話と現実的に、こうなってますっていう、両方の話しなかったら、節約の部分できないじゃないですか。今でも車ずっと走りっぱなしですから。昼間ですよ。電車なんかガラガラですよ。バスも。みんな電車バス使ってたら、車買わなかったら、昼間走ってるっていうことは仕事じゃない人たちばっかりだから、ほとんど。またちっていう声をね、コンピューターが言ってきてるんですけども、それも岸田さんの声で。常に100%を求めてきてるようなコンピューターが大バカなんですよ。もう7割8割合ってたら私の方が正解じゃないですか。そんなにトラックなんか走らない。言い方合ってる。損するから。ガソリンの無駄遣い。コンピューターが分かってないだけ。ちょっとね、今、悲しい気持ちになってるんですけども、いつものことなので、どうすればいいかな、のところなんですよね。で、やっぱり法律を大幅に削除してもらわなかったら無理ですね、この世の中。労働時間一月あたり、せっかく安倍政権の時に220時間で、一月の労働時間、上限を決めたのに、もうこんな状態ですから。どうしましょう、これ本当に。多分労働基準局の人とかも、毎年の法改正に、話が追いついてなかったり、法務省の、ホームページと、昔からそれ聞いたことあるんですよ。労働基準局だけじゃないですよ。各窓口の人たち。だって、昨年のその3万円の給付金に関して、昨年じゃない、今年だったかな。宮田さんに変わったから、そう、今年ですね。今年の3万円の給付金、担当の人ですけどね、生活保護係の。僕が言って初めて、え、何ですかそれって言われたんですよね。それ7月ぐらいだったんですよ、今年。そうそう、今年の7月ぐらいです。で、もうこちらこそ、ええー、ですよ。いやいや、ニュースでしっかりと放送されてますよって、3万円の給付金って、インターネットでも流れてますよって。上から情報何も来てないんですか？来てない、来てない、来てないんですって。
本当に来てないんですか、本当に来てないですって。でどこの発表か分かりますかって、 もちろん国ですよって。だからそのお金の部分でね、その地方交付税法のことが頭の中よぎってるからだと思うんですけども、基本的にあれは全国民に配り回るあの内容は、それはもうあの国が判断することですから。だからもうあのみんなよくわからないままずっと自分の仕事してるんですよ、どこ行っても。そう感じます。まあ、一応労働基準局 の、 あのちょっとした相談をこの間しに行ったんですけども、まあ、結局その時ね、仕事終わった時の時間とかをお互いメモして、あの印を押して副社にもね、その確認する人間がね、またその人間が髪の毛茶色く染めていて、スーツ着てるそのイベントの関係の人間だったから、もう多分もしかしたら違法的な時間の多分22時45分で終わったことにされてるから、多分そうじゃなかったと思うんですけどね、22時45分じゃなかったと思うんですけども、結局その件であの時現場にいたの子ども庁の小倉さんだったんでしょ。で、髪の毛染めてきてたんでしょ。でそれを正直に言わなかったんでしょ。だから大臣降ろされたでしょ。当たり前ですよ。あの人間性がしっかりと伴ってないんだったらダメなんです。国会議員になるなんて、知事市長も同じ。どちらが順序先かっていうと、先に人間性の方なんですよ。現に何をしたらいいか分かってなかったでしょ、その子ども庁の大臣として。いらない大臣いっぱいいたんですよ、余計に物事が混乱するから。で今も子ども庁の何か女性の大臣がいらっしゃいますけども、もうインターネットですでに起訴された内容が流れてきてるんですよ。正直いらないでしょ。法律の削除を国会議員でみんなで投票したらいいんですから。だから民主党、自由民主党から、まあ、自民党と民主党。で、本当は自由民主党のものでしょ。だから、お互い責任あるから、でその昔作った法律が多いから、もう今の我々の責任はちょっとしかないぐらい程度でいいですから、早く本当に法律削除しましょう。で昔一時その安倍さんの長期政権の前の頃ですよ、その労働基準局でその書き込むだけでね、いいその労働契約書があったんですよ。だから、不合とか出来高とか余計な法律がなくなれば、余計な裁判とか余計な労働基準局への書き込みがなくなるから、負担軽くなるでしょう。だからなぜそういう簡単な方向の方へ早く、舵を回すというか、法律の削除に動かないのか、まあこれだけ言っていて、本当はもう法律の削除が出来上がってるのかもしれません。僕は平成31年度の六法全書止まりなので、この間、3000何百円出して、世界国税税の2023年度版を買って、まあ、いろいろ対応してるところなので、もうちょっと対応しなきゃならないこと多すぎるんですよね。僕は言ってる内容聞いてもらったらもう分かるでしょう。全員が本気で、真面目側の人間になって取り組むしかないんですよ。それも今すぐ。ハレム制ポスにごときで、いちいち手こずってるようじゃ話にならないですよ。昔一回閉鎖して解体したんだから。わかりやすく、また10時のペケポンで、木の板打ち付けて誰も入れんようにして、まあ、近くに空き家だと思われるところのその石垣、昔住んでらっしゃったと思われるおばあさんが言ってました。ここの石垣使ったらいいよって。だからそれをあそこの駐車場のところに、駐車場、車が入れないように、石垣置いておくとか、力持ちの人たちで運んで、一輪車とかあるじゃないですか。手押し車ね。あれに乗せて。よっぽどの、体鍛えている人だっ
たら多分まず2人で一輪車に乗せて誰かがその一輪車を押すと、で両サイドをそのだから3人がかりでその一輪車を対応するような形でいいと思うんですよ。その右側と左側傾かないように支えるような形で一輪車あったら運べるでしょ、簡単に20個ぐらい並びでおけばいいんですから、多分間ある程度開けて1メートル間隔で置けば10個程度で置けるんじゃないですか。車入れないようにするの。昔も同じこと言ってたじゃないですか。まあ今お子さんもその件は分からないと思うんですけども、昔も同じ。で、桃動物病院ができてから安藤桃がテレビ出ましたっけ？安藤桃がこの辺来てから桃動物病院ができました。ペット関係の番組も放送しない方がいいっていうことを僕の子供の頃からテレビ局の人たちって言われてるんですよ。ペット屋が開かれるから、ペット屋が開かれたらあちらこちらで捨て猫捨て犬が増えるから絶対ダメ。もうインターネットの YouTube とかで見たい人は見たい人は見たらいい、無料でもともと見れるんだから。まあ、早くテレビ局合併した方がいいです。以上です。皆さん、ご対応のほどよろしくお願いいたします。チャンネル登録と、着信通知、設定してもらって、わからない人は周りに聞きましょう。で、周りに聞く人はいなかったら、販売店で聞いてください。それで自分の身の回りの人に、阿部さんの言ってることはすごく重要であるから、できるだけ対応してあげなきゃ、本当に世の中は無理そうだよっていう本当の話、伝えてください。それでも、投げ出さないで、エネルギーの残存量問題から。もう今の若い人たちはかなり危険ですね、どう考えても。地震が全く今後発生しないかって言ったらそれはそれでない話でしょう。例えば今から50年間震度6、まあ震度5強以上の地震があるかないかで言ったら、もう50年っていう感覚で見たら、あ、もうなんとなくで分かるわってあると思うって普通、もう僕ぐらいの年齢の人だったら言うと思うんですよね。それが正常な感覚だと思います。皆さん、ご対応のほどよろしくお願いいたします。